during a time of turmoil. In the decades after World War II, Japan's culture was in a state of transition. The relentless imitation of the West stirred resistance and controversy. Many Japanese were opposed to the disintegration of their cultural identity. In 1959, Japan's mutual defense treaty with the United States sparked violent demonstrations. Tokyo's streets and university campuses became an arena for spontaneous cultural activity, including happenings, performance art, and entertainment properties. その絶対に負けないアメリカが上陸して竹やりで防げば、一人に対して5人でかかればアメリカ兵は殺すことができるとか、そんなふうに言われていたんですが、実際はもう東京は焼け野原になるし、もうあちこちも配色歴然としてきた。戦意高揚の流れの中で大きな言葉に翻弄されてしまった人々、こうした体験が小説を通じて言葉を綴っていく思いへとつながっているのです。ここでやはり歴史というものはやはり言葉に驚かれちゃいけないんだ、現実際を調べなきゃいけないっていうことが私の根本にあって、それを小説の世界でどうするかということが、まあ、一つの筋になって。 I first met Hijikata at the notorious performance of his Forbidden Colors. At that time, his dances were like a racial ceremony. その後も様々な作品をこの鎌倉の地から生み出していきます。また山や海といった自然も創作の刺激になったようです。初めにですね、鎌倉に住みまして、稲村ヶ崎に出る釣り道具ですか、あの辺から江ノ島の方へ出た時に冬でしたけども、江ノ島があって、それから富士山も見えるんですね。そういうわー、綺麗だな、これは全く見事な風景でしたね。やっぱり海と鎌倉っていうのはね、もう少し注目した方がいいと思いますよね。私ども今は車社会でしょ、それじゃなくても陸地で電車で旅をするとか、そういうことが多いもんですから、ついに海は眺めるだけみたいになっておりますけど、その海のルートっていうのがですね、古代から中世、非常に大きな意味を持ってたと思うんですね。ですからみんな、それは海の方が早いんですよ。暗黒部と歩くよりは船の方がどんどん早いし、それから例えばお米を一人は一票を稼ぐ、馬では二票に三、まあ背中に三票ですね。船だったら十票でも二十票でも運べるんです。船の海の方がよっぽどね、便利なんですね。海上交通というものが重要な意味を持っていて、言ってみれば東北はそれを支えにしてどんどん伸びていったでありますから、海に対する関心は非常に強かったと思いますし、面白いんですけど、頼朝の旗揚げの時に参加した武士団というのはみんな海の武士団なんですよね。北条氏もまだそうですし、それから真鶴半島の土肥実平がそうですね。それから今度は三浦、これは一番大きいし、三浦半島全部持っていますが、これはやっぱり中心的な存在だと。それで千葉の千葉市、安西市、その他、つまり海の武士団が海をこう行ったり来たりして、密かに挙兵の計画を一緒にやろうななんていうことで打ち合わせをしていたと思うんです。だから軍事的にも経済的にも、つまり海というのが非常に大きい意味を持ったと思いますよね。それでこれは私だけの考えですけれども、この八幡様というのも
実は海からの眺めということを考えてそこに据えられたのではないかという気がするんです。鎌倉はですね、都の京都とか奈良の都の情報性を避けてきて、海からマスクのところが須田公王寺だとか言うんですが、指定的にこれは情報性を作るところではないんですね。The audience was plunged into a tense and chaotic world of terrified animals and barbaric imagery, climaxing with the killing of a rooster. として非常に大きな意味を持つんですね。八幡海の交通全部を美しまで見つけたと言えるんです。そういうものを見ながって、頼朝としては、本当に須田公王寺でしたら、今の八幡様のところに御所を作るわけですよ。平城京でも平安京でもですね、須田公王寺の真ん中に八幡様があって、向かって右側の方に御所を作る。だからやっぱり平安京の方と発想が違うし、その八幡様というのは、やはり頼朝の頭の極端にはですね、厳島、Hijikata grew up in one of the bleakest areas of northern Japan, where survival was a constant struggle. まさに美しまと同じなんですからね。そういう八幡様を持ってきた。で、海に開かれた鎌倉ということを非常に大きかったと思います。それの残っているのが若い人ですね。今鎌倉はずっと海が消えてしまいまして、遠浅になって、海水浴場には何だったか。In contrast to the escapist character of Japanese modern dance, Hijikata's work directly confronted the reality of the human condition, fully internalized the essence of his childhood experience among the impoverished farmers of Tohoku. ですから、こちらに住んでおられました歴史学者の方なんかがおっしゃるんですが、船が入ってくる、それはもう直行でですね、中国から来る宋の船なんかが入ってきたんです。で、そういうものがちょっと落としたりするそのかけらが青磁とかなんとかどんどん出てくるというのは、ここが港であって大きな貿易港であったっていうことをね、考える必要がある。ですから海、その当時の鎌倉を描いた中に非常に材木屋のあたりにたくさんの船が入ってきたという。海のにぎわいを書いておりますけど、やはりそういう海の鎌倉というのをですね、やっぱり歴史の中でももっと注目した方がいいんじゃないかというふうに思っておりますね。そしてこの鎌倉という地には歴史の魅力が詰まっているといいます。やっぱりこの鎌倉というのが歴史の中で大変大きな意味を持ったというのは、やはり頼朝がここに本拠を置いたということから始まることは確かなんですね。で、確かにそういう歴史がいっぱい落ちてますよ。例えば若宮大路を歩けば、ここを頼朝も政子も歩いた。で、若宮大路のこの参道は政子が身ごもった時に、その時はまだ頼家が生まれてない時で、女の子一人しかない、後継ぎ誰かっていうのでとっても男の子欲しい時でした。その時に頼朝が自分の願をかけて若宮王子を整理する。それまでのところはドブドブっていうか泥沼みたいなところだったんですね。そこへこう石を積んで、そして歩くところですから、今の段桂っていうのは、桂っていうのは縁取りの石という意味なんだ。桂石で段作った段っていうのが段桂で、一名ではそれを大きい石、石の置いてあるところだってを作って、そこに土を詰め込んで立派な三宮道路を作った。これは安産祈願なんですね。そして生まれたのが頼家なんですよ。だからこれはもう頼家の歴史とね、もう本当に一致しているわけですから、そういう鎌倉というのは頼朝の思い、政子の思い、それぞれ、それからまたいろんな人の思いがある。そしてしかも
そこで私が気がつくのは、そういう大きな歴史があるんですけど、その舞台は意外と少ない、小さいってことね。後で比企の一族と北条氏が合戦をする比企の乱っていうのがありますが、これは比企氏というのは今お話しした乳母と頼朝の乳母だったので非常に優遇されて、それで頼家が生まれるとその娘たちがまた乳母になるという形になりましたでしょう。それと北条氏が対立する、これ吾妻鏡で見ると大合戦のような感じなんです。ところが妙本寺行ってごらんなさい、運動場の広さもないじゃない。そういうね、実際には小さいところだけどすごい歴史が詰まってる、これはもう妙本寺だけじゃありませんね、あちこちにあるけれども、ある意味では非常に小さな歴史が日本の全ての歴史を変えたとも言いますね。そういう意味で非常に鎌倉時代というのは の鎌倉っていうのは面白いところだというふうに思います。今も精力的に活動を続ける永井道子さん、その目は、その言葉は、歴史の奥深い魅力を人々に送り届けています。鎌倉の東に位置し、横浜は金沢へと通じる朝比奈切通し。その入り口にあるこの小さな滝は、鎌倉時代の武将梶原景時が源頼朝に対して謀反を企てたとされる上総介広常の首を打った刀を洗った場所、梶原たち洗い水と言われています。こうした歴史の足跡が今なお残る町鎌倉、歴史を見つめ続け人々にその魅力とその奥深さを伝えている人がいます。歴史小説家永井道子さん、その人です。茨城県古河市にある古河文学館、ここでは歴史小説家永井道子さん、その足跡をたどることができます。第52回直木賞をはじめ多くの賞を受賞し、随筆や NHK 大河ドラマの原作者としても知られる永井道子さん。大正14年、当時の東京市本郷区、現在の文京区に生まれますが、ほどなくして父の郷里であるこの茨城県古河市に移り住みます。私の家はですね、200年ぐらい前から古河に住んでおりまして、残っております土蔵の店はその当時すでにあったものか、あるいは建て直したか、その辺ははっきりしないんですけれども、あの辺は江戸町っていう昔の名前でした。つまり五条家の一番近くの商店街、今でいうと銀座ですよ古河銀座というような名前がついてたところなんですね。で、私は子供の頃からあそこに、で育ちまして、まあその頃はお店というのは土蔵で寒くて、なんかパッとしないところだとは思いましたけど、その代わり夏の風通しはいいんです。お店と座敷の間がに大きな石がございましてね、それが板の間代わりに石の幅がこのくらいでしょうか、の石がそこでにいますと風通しが良くて、
そこで本を読むというのが私の大好きな場所でしたね。この穏やかな地で過ごした多感な少女時代、後に物語や小説の魅力にのめり込んでいくのもこの頃の体験が大きいようです。昔ふぐの町でしたから、まあその当時としては決して都会ふぐなところではなかったですけれども、なかなかそういう中からも早く慶応大学なんかに入られた方がいらっしゃいまして、その方がその幼稚園を作ったんです。でこれも日本の中では割と早い方でして、その先生の指導による本当に小さな幼稚園ですけど、その園長先生丸山先生っていう方が慶応出られて、そして、多分岩屋さだなみなんかともお付き合いがあったんでしょうか、童話を全国に語って歩いたという先生ですから、赤ずきんちゃんなんかね、私たちには怖いんですよ、うわーって怖いところだとか、優しい、おばあさんが出てくるとか、怖いおばあさんが出てくる、あ怖いなんて言って話を聞いた。それはやっぱり私 の、 物語のね、初めと言いますかね、それを植えつけてくださったと思います。そして小学6年生の時に遠足で出かけた鎌倉という土地は、少女の心に強い印象を残すことになります。そうなんです、江ノ島鎌倉一泊というのは小学6年生のもう夢でございましてね、でそれがもう夢の日っていうので本当に楽しみにしてまいりました。そしてもちろん鎌倉八幡宮、それから大東の宮ですか、あそこも見ましたし、そして例の鎌倉の歌がありますね。それを靴にずさみながら一日見ていくわけですよ。稲村ヶ崎とかね、大仏様で、大仏様のところでみんなで、写真を写す、それが一つですね。それから今度は江ノ島へ行くんです。江ノ島も今のような橋ではございませんで、桟橋なんですね、木の。それでところどころ穴が開いてガタガタ桟橋で、そこへ足を突っ込んじゃいけないよとかなんとか言われながら、ガタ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 その橋を渡って江ノ島へ行く。でもそれはやっぱり一番の、旅の思い出って言いますか、子供としては一番大事な思い出でしたね。その後東京女子大学国語専攻部へ入学し、文学や日本語の奥深さ、難しさに触れ、一度は小説家への道を思いとどまることになります。ご主人と出会い結婚をしたのもこの頃。また時を同じくして小学館へ入社します。私編集という仕事がちょっと魅力があったもんですから、そちら行こうっていうふうに思って、まだ就職はしてませんでしたけど、こんなことを考えてみたんですね。そしたら結婚いたしましてね、幸いにして小学館に入りました。今小学館に入るの大変らしいですけど、その時はまだまだ小学館も町の小さな会社でありまして、でちょうど女学生の友っていう6年生を卒業した女の方に読んでもらうような雑誌を作ろうということで、一つの編集部が立ち上がりかけてた時なんです。でそこにいて女学生の担当、そのものを担当になる方がなんかお辞めになるというので、一人女の人がないと困るっていうようなことで、そこは私が履歴書なんか持ってったもんですから、うまく潜り込んじゃったんですね。でもその編集の仕事は非常に面白くて、まあ、編集長がとっても立派な方で、私なんか何にも知らないの編集のいろはから教えて出して、面白いなというふうになってきたんですね。編集者として忙しく働く中、一つの転機が訪れます。毎日新聞が主催する
文学賞コンクールの存在を目にするのです。毎日新聞に100万円小説大募集、懸賞小説大募集ってのが出たんですよ。私のと一級ね、本当にいくらだと思います？7000円足りないの、6500円ぐらいだったの。100万円、私の100ヶ月よりも上だ、なんやらなきゃ、なんで、全くですね、これは、全くあの頃っていうのは惨めな時代ですから、あのそういうことにつられて、その小説なんか諦めたはずの人間がですよ、書かなきゃ、なんていう気持ちになったっていうのが、もう全くお恥ずかしい話ですけど、そうなんですね。そのきっかけは賞金だったものの、編集者としての経験も生かして小説へ挑戦します。そして三条天皇を描いた作品三条院記で見事サンデー毎日創刊30年記念顕彰小説歴史小説部門の2席を獲得。ただし賞金100万円というのはあくまで総額だったそうです。この賞をきっかけにして様々な賞への応募を続けることになります。そしていろいろな人たちとの出会いが永井さんの運命を動かしていくんです。でもそれなのも大変ありがたかったのは、オール読み物の編集長さんが、そういう、まだまだものになるかならないかの人たちに声をかけられて、そこですね、17、18人いたでしょうか、集めて、これから自分が編集長でやるけれども、なんか書きたいものがあったり見せたいものがあったら見せてください、よかったらば撮りますというようなことを言って、励ましてくださったんですね。その中にまだ受賞前の池波正太郎さんがいましたよ。それで池波さんはやっぱりちょっと風格があってね、あ、この人直木賞を取るんじゃないかな、この次あたり取ったら果たせるかな、池波さんがお取りになったけども、まだ受賞前でしたよ。そういう幾人かの方がね、あって、それでそれじゃあその持っていけばその乗せてもらえるかなって、私が持っていったのがうまい、形になったり、そしてそれで一度伺いましたらね、この線で行けばいいんじゃないでしょうかなぁなんて、その研修中さんと話して今の直木賞候補に入っているのもいいかもしれませんねなんて励ましてくれたんです。それでまた持ってらっしゃいっていうようなことで続けて持っていったのが生態系青い苔の木というので、これは筒井純平の話を書いたんですよね。これが直木賞候補になる、もう取れませんでした。この時の直木賞を取ったのは水上勉さん。でもそのことで生態系は活字にしてもらったかと思ってます。でそういう10年ぐらいでしょうかね、そんな時期があって、生態系を、そういう形で直木賞の候補になったので、この辺が決心のしどころだと思って小学館を辞めたんです。今考えれば随分早まった話ですし、候補になったって取れるとは限らないもんね。ですからこんなのとっても早とちりで、もし他の人が私候補になったから仕事辞めてやりますって言ったら、やめなさいやめなさい、そんなことではとっても入らないわよって、今の私だったら止めると思うんですけど、もうなんかここでやらなきゃ。鎌倉へ今日移したのもこの時期です。知らない方はね、あなた偉いわね、鎌倉書くので鎌倉にお移りになったんですって、そういう話になっているんですけど、これは全くそうではありませんで、私たちが東京の中野の野方ってところに住んでたんで、ところがここがですね、環状7号線ができることになりまして、我が家がその取り払いのところに入ってしまいました。さて
環状7号線で我が家は取られてしまう。さてどこへ行くかって行き場がないので、それじゃ鎌倉の山のあそこに大急ぎでバラックの家を建てて、そこに移ろうというようなことなんですね。それつまりその伝説的な話になると、私が鎌倉を描きたいために鎌倉に移ったという殊勝な話になりますけど、実はそうじゃない、東京を追い出されたから。で、言ってみればこれは環状7号線ができるってことは、車文化がそれだけ日本に広く行き渡りつつあった時ですね。ですから私どもは実は車文化に追い出されて東京から鎌倉に来たようなもんなんですね。でもその代わり自然が豊かでしたので、これは移ってよかったなという気がしております。またこの時期と前後して、寺内大吉、司馬太郎が中心となって旗揚げした同人雑誌近代説話へ参加することとなります。その近代説話は、はじめ寺内さん、司馬さん、それに黒岩さんが入って、そういう、そしたら、あと随分後になってからですね、黒岩さんと一緒になったら、あ、言っとくがな、近代説話に入れたらいいわって言ったのは僕やでっていうの。それで、そしたらやっぱり、そういう私がちょこちょこ書いてるのを見て、で、この人ならいいんじゃないかと言って、その黒岩さんが推薦しててくださった。どうもすみません、失礼いたしました。おかげさまで、なんて言って、ペコペコしちゃったんですけど、そういうようなことで、みんなあんまり知らないけれども、仲間だということで、それで初めてですね、私は、そういう雑誌の検証とかなんかに離れて、ああ、こういうの書くのもいいな、と思って書き始めたのが、円刊なんです。第52回直木賞受賞作、円刊。鎌倉幕府の成立から黎明期までを、頼朝の弟である全成、梶原景時、北条政子の妹である阿波の局、北条義時らの視点から描いた連作小説である。私が考えましたのは、頼朝とか義経とか有名な主人公は書かない。これは歴史はそういう個人が動かすものではない。これはやっぱり私の歴史体験から出た考え方なんですね。ですから頼朝とか義経じゃなくて、本当にあんまり知られない頼朝の母親違いの弟の全成、これは義経の本当のお兄さんです。その人のことなんかみんなあんまり知らなかったんですが、そういう人とか、それの妻、これは北条政子の妹ですが、阿波の局といって実朝の面倒を見た人ですね。それからあと梶原景時、この人も非常に悪名が高くて悪いことばかりしてるとか、義経と対立したとか、頼朝に告げ口をしたとか、でも実際に調べてみるとそうではないんです。この人がやっぱり頼朝を支えた中心人物だけど、あんまり知られていない、そういう人とか、あるいは北条政子の妹、弟である義時、この人のこともやはり鎌倉幕府を作ったのはこの人の力が多いと思うんですけど、やっぱり陰に隠れて姿見えない、つまりみんな主人公じゃない人たちを書いたんだ。でもそういう人たちもそれぞれの野心があって動くわけですから、その一人や二人のその力で歴史というものは動くのではない。何人もの人が寄り集まって、それが自分が主役だと思ってぶつかり合ったり、また言ってみれば一台の馬車につけられた数頭の馬が思い思いの方に行こうとしてひしめき合っているうちに、なんとなく歴史が動いていく。歴史ってものそのものじゃないでしょうかということを変換で最後に書いて、で私のそれは根本的な心のある
woman, I heard her calling. She said her name. Kathy, that was it. Kathy? Oh, I must have been dreaming. Forgive me, Mr. Heathcliff. Get out of this room. Get out! I reached out to close the shutter, and something touched me, something cold and clinging like an icy hand. And then I saw a woman. Well, then my senses must have become disordered, because the falling snow shaped itself into what looked like a phantom. But it was dying. It was Kathy. Who is there? Who died. Oh, no, I don't believe in ghosts. I don't believe in phantoms sobbing through the night. I don't believe that life comes back once it's died and calls again to the living. No, I don't. Maybe if I told you a story, you'd change your mind about the dead coming back. Maybe you'd know, as I do, that there is a force that brings them back. If their hearts were wild enough in life. Tell me a story. It began 40 years ago, when I was young, in the 70s.